いやあ、刹那圭介だよ。今回は武器に願いをやっていきたいと思います。前回こんだけ素材が集まったのは訳があり、まあその訳っていうのが闇の商人の力を借りたと、そんなわけです。でもまあ魔王を倒せば関係ないよね。あ、売れてない祝いには603もダメージ与えとんね。わーお、残り体力2000切ったぞ。よっしゃ、もうこんなの倒しちまえばいいんだよのパターンで持っていくぞこれ。確かサラマンドソーだったな今日は。えんでもってアイスランスも売れる日だったと。いつも通りフリーズブレード置いて、ナイトソードとクレイモアも置いとこう。やっぱクレイモアかっこいいね。さて今日は結構いろんな品が揃ってますよ。あ、結局ロングソードですか。結局ロングソード行くんですか。アイスランス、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 アイスランス。よし、トレンド通りやねこれは。うん、あれこんねサラマン&ソード、トレンド通りに売れたねこれは。うん、サラマン&ソードで、こっちが何やったっけ。アイスランスじゃない、フリーズブレードだよ。うんうん、アイスランス。あ、来た、クレイモア。いやー、クレイモア一回売れただけでめちゃたんまり入るやん。クレイモアパーティーや。何やったっけ、ここ。フリーズちゃうな。バスタードソードか。バスタードソードちゃうな。バスタードソードじゃなかったわ。アイスランスだ。問題はあんまり売れないってことさ、数はね。あ、でもナイトソードに手出したぞ、あの人。イエス、そういう高い武器に目をつけてくれる人好きよ。ナイトソードで、ね、フリーズブレード。あ、フリーズブレード枠をバスタードソードに変えてしまえか。ここでアイスランス、クレイモア2本目来ました。ダイーン、ダイーン、売り上げダイーン。これが来るから楽しいのだ商売は。とりあえず今日は勝ち誇った顔できるといけそうな気がする。闇の力関係ないね魔王を倒せればそれでいいんです。それであとは何もいらない。この武器屋のことを救世主と呼んでくれる人もいるでしょう。闇の力に手を出しても救世主と呼んでくれる人はいるでしょう。そうとも。何やったっけ、何を置くんだったっけな。サラマンダソードだ。どんどん来いや。ナイトソードまだあるんだぜ。もうバリバリあるんやで。こんかった。しかし売り上げはドーン、久しぶりにでかい数字が出た。みんなは俺のことをなんて言うのかな。ああ、スーパー主婦、俺のことを悪い人とか言わないんだね。よかったよかった。まあ主婦やけんな。主婦が俺のことなんか探索しに行こうは根源だな。よっしゃ、ギルドの目にも見つかってない。ナイスプレイヤーで昨日さっそうと出て行ったことが聞いとるわ。よかった。コンサルティング、ナイトソードが売れてほしいところ。クレームはなくなったけんな。
まだ3っていうフラットにあって雷鳴拳が売れるらしい。まあロングスピアはもう無理です。火炎装か、火炎装残っとったかな、結構作ったけんな。あとはこの普通組やな、いつも通り喋る組やな。オッケー、大丈夫だ、みんなにはバレてない、みんなにはバレてない。気にすることなかれ、動揺することなかれ。オッケーとか言ったら俺鉱材買うも忘れてない。鉱材買うも忘れてるね。まあいいや、ロングソード、バスタードソードはいつも通りの数やけど、フリーズブレードだよ。わあ、この辺の属性付きのやつが石かもわそったけん作れんな。ナイトソード、クレームは、おし、まあいいや、まあいいことにしとこう。何も作れんな。今思ったら何も作れんな。アイスランスとサンダースピアはどうなん、作れる、作れるけど作ってもしょうがないような気がしてる。ダマスカスコを無料で手に入れても何だったのか。まあそんなことはどうでもいいや。とりあえず売れたんで、まあ明日どれだけ HP を削ってくれるかちょっと楽しみにしておきましょう。うん、猫った。こういうんでもいいよね。こういう戦い方もあるよね。武器に願いは商売です。はい。というわけで今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。週上げ。